ウエスタンアームズコルトガバメントミリタリーモデルです。SCR になる一つ前のいわゆるパーフェクトバージョンってやつです。はい、銃本体です。まず材質がヘビーウェイトなんで重量は 840g あります。かなりずっしりきて重いです。重量感があります。外観はスタンダードなガバメントなんで、特段面白みはないです。ある意味王道ですね。可動部です。まず、もちろんトリガーとマガジンキャッチのスイッチのグリップセーフティーとサムセーフティー、もちろんハンマー、これはハーフ&コックができます。これやるとトリガーが引けなくなります。スライドストップのスイッチ、フロントサイトとリアサイトは固定式みたいです。逆の側面は特に何もついてないです。マガジンです。これはSCR の前のパーフェクトバージョンなんで、装弾数は10発です。レバーを下げてここから BB 弾を入れます。下からはガスです。目標は私のウーロン茶っていう缶です。